そうか、で、いいともはもう31の時には出てたんだ。そうですね。いいともって俺ら出た時いたんだ。出ましたよ、またやられた。それで、あの年末に全曜日集まって特番があるでしょ、クリスマス特番ね、クリスマス特番歌ったりする、うん、初年度初めて、うん、ドキドキ、もう列の一番後ろに並んでたんですよ俺そしたら一番でタモさんと、うん、加藤慎吾くんとかが、うんうん、中井くんとね、中井くんとか司会でやっててね、草薙くんとか司会してる時に、はいはい、趣旨説明とかその番組説明するでしょ、うん、さあ今年もやってました時に急にいいよいいよって名前叫び出して何言ってんだろうと思って、タモさんたちもこうやってなんだいいよどうしたんだみたいな、俺やめてください、やめてください、いいよ前行けよ前とか言って、鬼軍曹だよな本当にねあんたの舞台一人として生き残れないんだよ本当にスカラいいよオープニングドッキリの時いいと思うの最後のお祭りそうそう、もうわーって背中押してさ、前出してうわーって何もない、あちょっとずれた目から直すだけで帰ってってみんなこうじゃないですか、こうやってまあね、クリスぐらいドン引きだよな、ドン引き、それで俺ももう太田さんやめてくださいって、まあ芸人たちは笑ってるんですよ、芸人さんたちは、したら関根さんささっと来て、いいよっつって、はい、あれさ太田くんがさあんな振ってくれんでくれてんだからなんか一発やんないダメだよって言われて、うん、余計緊張しちゃってあ俺が間違ってたんだと思っていやあのとこが間違えてんだけどね、だってその何年か後に関根さんに太田くんは全部間違ってるってそうだよね、今日だその時から思ってたんだろうね去年の話、関根さんいやあれはすごかったもういやだけどお前だよお前だよ本当に俺を裏切ったのは何何俺が27時間の時にね、ピエロの格好で散々暴れて全部外してね、フジテレビの社長投げ飛ばしてドン引きして、フジテレビの社員もそれでわーって騒いでる時に、ひな壇見たら一切お前たちは微動だねしないで、こうやって全然この人とは関係ありませんみたいな感じでお前あれはないよ、もうこれも言いましたけどね、行こうとしたんですみんな、うん、それ助ける、あの時お前らがね、ええ、俺が暴れてんのね、フジテレビの社長と特命っての、うんうん、お手伝いダメですダメです、そうそれやりたかったっす、それはシャレになったなっただ、しかも俺は本当に投げ飛ばしちゃったからシャレになんなくてまあね、自分で急に辞めるわけにいかないもんね、そうだからあの時ラグビーがね、あのワールドカップが盛り上がってる時だったから、そこでタックルしてラグビーにね、もして、うん、太田さんっつって「オリゴ行け」みたいな後から思ってできたんだけども、うん、あの時はもう現場は、うん、もう風が強くて波が高くてヘリ飛ばせる状況じゃなかったんです、みんなもう行けなかった本当に、うん、もうただもう心の中で敬礼するだけで死にゆく先輩を、なんで俺は棺の中に入ってんのかよ、あとは空砲の、ね、銃をね空高く撃つだけですよあとこの国旗を畳んで奥さんに丁寧に渡すだけですパパパーッあそれはしょうがないわ、いやあれはねすごい、でもやっぱあれはもうそれあれは太田さん申し訳ないな、あれはね行くべきだったんだよ本当に、まあ、あれはねでも自分も打ち死にするようなもんだもんね、そこで行ったらね、いやでまた女乳がさ、うん、いや太田さん終わってからね、太田さんすごかったですよっつって、うん、いや俺はもうダメだこれ外しちゃってもう全然誰も受けてくんないしっつって落ち込んでたら、うん、女乳が最高でしたよ太田さんっつって言ったんだよ、うん、そしたら後で鬼越が俺のラジオに来た時に、うん、知ってます太田さん一番悪口言ってたのは女乳さんっつってマジであれはないよねひでえやつだな、二重スパイだからな、いやいや、まあ、もうやっぱ太田さんとかホリケンがああいう場でバーンって言ってくれるから、あの門が開けるんですよ、全然開かなかったよあの時、重かったですね、もうね重かったね、重いもんだったねあれ重かったな、でもね派手な組織あげましたからそうだよね、ひどいよ本当に、どんどん奥深く行っちゃうジャングルの救出で、あのヘリから見えないんだよもうどこにいんだよ声だけ聞こえんだよ、そうなんだで救助ヘリ行けないんですよ、虫除けスプレーもせずに行くからさ奥地にそう死体が上がった時ひどいんで腫れてて
太田さんだよっつって、本当にこれピーちゃんかみたいなね。そうじゃないの、あなたが一番よく知ってたから確認してよ。でもやっぱり家でゴロゴロしながらそういうこと考えんだろ。死んできます。はったくさ、もうピーちゃんって言われてんだなあの人。現実逃避だよ。平日昼間からゴロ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 。ああ助けた覚えはねえけど鶴が恩返しに来ねえかな。いやもうやだよ。